純正マフラーに取り替え完了しましたね。ちょっと苦戦しましたがなんとかつきました。かっこいいな。なんかかっこいいくね、このマフラーもね。似合ってるよね。いくね。どうなのこれ。みんな純正嫌うけど俺純正好きなんだよな。まあ確かに音はしないけどね。見栄えならなんかこっちの方がいいな。なんかダブルでね。よくないかい、よくないかい。ほら、びっくりしたほら。